タイトルも確かに病んでるってもうちょっとポジティブなタイトルがいいかもね。病んでたんだよ。今は？今も。今も？うん。タイトル変えたら？今も病んでるよ。何に病んでるの？え？何に病んでるんですか？モラハラとかね。モラハラ？リスナーさんに悪口言われすぎて。だからそうやって言ったらまた書かれるって言ってわかんないな。じゃあ言わないでよ。もういいよ。私が何の嘘ついたの？うん、病んでるから病んでる。いや、病んでること嘘って言ったら、じゃあお前私の気持ち分かんのって話。これ読んだ方がいいよ。コメント流れてないんだから。固まってんだな。ね。あっち。固まってるコメントを読むよりこっち読んだ方がいいよ。なんで？自分と関わらないで断言しろって。これうまい？おいしいね。そう。うん。はい、ココナッっぽいな。混ぜろ。よく混ぜな。ちょっとあのお昼とかね。配信時間をちょっと明るい時間にしたらどう？やっぱ夜中病んでる人も多いから荒れやすい。マジのリスナーさんもね、昼間がいいと思ってると思う、うん、朝とかね。あ？朝とかね。朝は寝てるから。うるい。あ、あったまるわ。やっぱりね、あともう少しで200ナイスなんですけど、あと20ナイスいかないですか？20ナイスお願いします。いや、お酒控えてよ。お酒控えてねよ。ありがとう。私食べ方汚い。いや、美容の話しようってさ、私美容の話したら終わらないけどね。ある種には押せないって。じゃあお前、じゃあそんだけお前完璧な人間なのね。え、もう一回お前掃除機で吸わすよ。ねえ、吸ったろうか、もう一回掃除機で。やめてよ。え、警察来る。あれで夜中にこの騒いだ来るでしょ。え、そんなうるさかった？いや、掃除機ってうるさくない？普通に。明るい時間に騒げば、うん、病んでる演技じゃない。本当に病んでんだよ。本当に病んでんだよ。
でだら配信できねえって。じゃあみんなね、女配信者みんな平常心なの？いや、みんな健康状態ですか？病んでる人多いと思う。女配信者の皆さんは。いや、リスナーも病んでる人多い、この人。うん。病んでないと何時間も悪口かけない。さっきまで楽しい配信してるんじゃない？何してんの？おかわり。え？あの次の味食べる？いらない。なんかご飯あればリゾットみたいにできたんだけど、お腹空かないの？うん、お腹空いちゃったもうやめな。ん？食べんのやめなよ。223号、私別にその人のことを消したわけじゃないんだよ。勝手にいなくなっちゃっただけで。わかる？ねえ、うるせえんだってめえら。うん、めんどくさい。そっちのリスナーとかはもう私知らないから。うん、全部私のせいにしようとしてるじゃん。ね。お前が原因だろって、じゃあガチ恋がいなくなったことが前の原因じゃなくて、それはゼロワンの原因でしょ。うん、あ、叩く相手間違ってんだよ。あのね、前も言ったけど、そう。ね。彼氏が浮気しました。だけどね、女っていうのは浮気した女にヘイトを向けるっていう、もう一緒のシステム。女ってどうしてもね、男が悪いな。炒めて食べていい？はい、炒めて食べていい？それ何を？この前に焼肉の残り。一応料理係前だからきっかけど。うん、いいよ別に。うん、でも美味しくやってね。前やってくれる？いや別に。あ？いいけど。じゃあやってちょっと。焼肉炒め作ってくれ。でキャベツも取ってほしいかな。クズ。いた。お願いしていい？あ、みんなごめんね、邪魔して。ちょっと眉料理係だから。俺片付け係。そっちは悪くないよ。ん？叩いてんのね。俺何チも叩いてんじゃない？二人まとめて叩くからね。どこにあった？これをどう調理するか。うん。焼肉の残りです。でソーセージと肉と、ちょっと換気扇つけてな。うん、じゃあもううん。
下の世話とかもうずっとやってないからな。だから慣れてきた。はい、やらないことに慣れてきた。まあ、一緒にいるだけでなんか安心する。うん、やってない。復縁したらいいよって言われたけど、リスナーが反対してるからしてないんで。でこいつね、あのなんか簡単そうに見えてね、ガードが硬い、ガードが硬い、うん、今アンケ取ってみ。賛成範囲で、反対家で、いやしないわけで、これマジなんだよ、マジで。ほんと同居人みたいになってますよ。付き合ってないよ。うん、まあ信じない人はまあ信じないでいいけど、それはしょうがないからね。付き合ってるって言ってないでしょ。酔っ払って言ってんじゃない。言ってないけど。言ってないらしい。言ってません。うん、たぬきさんそうやってやめても。パパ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 パ。俺モテないよ。ね、復縁まだしてない。うん、眉もう嘘つかないっしょ、まだ。でまあ半同棲なんでまた戻ると思うよ、マーすぐ、うん、ねえねえ、エリンギって根元切らないの？うん、嘘。うん、あのこれもともとケーキですね。もともと切れちゃってるやつ。アンケート。いやまあそれでね、みんなに望まれるのであればいいじゃん。保険してもね。ちょっと俺もダイエットしたいから、ちょっと炭水化物控えるわ。こういうの食べるわ。で料理はうまいんだよ。ちょっとガサツだけど。あ、料理は一応うまい。ご飯あったの？うん、食べるの？半分する？あ、あんた食べるやろ。半分こする？半分こしないよ。だってこれ太っちゃう。どうしよう。だってダイエットしたい。あれダイエットしたい。すごい能力あれ、うん、炭水化物ちょっと抜きたいね。デブすぎて。味噌？あのスープでいいよ。スープでいいよ。あのシーフードと3種のチーズのやつで。うわ、味噌炒めだ。ナスの味噌炒めか。うん、払わないよ。うん、いや、前はポテンシャルがめちゃくちゃ高いんだよ。うん、今同居人から LINE 来ました。
同居人から LINE、 同居人見てるんだね。LINE 来た、うん、これ、うん、まあ、内容見てないけど言わないでよ。うん、同居人酔っ払ってるから。同居人見てますよ、この配信。なんだって、あの 上のなんかあるじゃん、上になんか LINE 来たよみたいな。うん、監視してますね。 LINE 来るとあの上に出るじゃん。読み上げちゃダメね、さすがに。どうも同居人、いらっしゃい。363号同居人だって。まあ、すまない人はね、他の枠見てもらって、まあ、まだ繋がってるは繋がってるじゃない。 あ、ポンちゃん、ポンちゃんありがとう、ニコ。みんなよかったらコンボつなげてあげてください。まだコンボなってたの。ありがとう、まゆちゃんね、アイテム飛ばないんで。あ、5コンボポンちゃんありがとうね、うん、アンケー、福塩酸性は入れ、反対いいえ。あれ、しょっぱいかもしれん。あー、やっぱもう俺の枠であっても前の枠であってもやっぱ一緒だね。やっぱ福塩は望んでない、誰もが。あ、やべ、これ入れんの忘れた。 72%。 でしょ、だからお互いのリスナーに望まれてないっていう。あ、かなちゃん、ナイス。どっちでもいい、どうでもいい、まあどうでもいいか、なんでもいいか。うん、友達でいいか、友達でね、隠れてもできないから。で、前より現状家ないからね。マンスリーあるけど、苦情が入りすぎてるから。いつまでもそういうのコメントにやめたら、それってその子にとっても良くないしね、俺の枠で。うん、カナタさん、 やめた方がいいよ、そういうコメント。いつまでも、でやっぱり得意苦手あるから前に、あ、言いたくなる、我慢するか。もうちょっと優しくね。うん、あ、ごめん。何作ってんのかな。多分肉野菜味噌炒めだと思う。クラムチャウじゃない、シーフードと3種のチーズのやつ、それそれ。あ、これだ。でね、前ご飯作ってって言ったら料理が好きだからいつでも作ってくれる。料理好きでしょ。うん、あの酔っ払うと特に、あのね、
残飯処理したくて仕方ないね。冷蔵庫の中をさ、ご飯は冷凍してくれてるね。ガサツでもいいじゃん、早いし。手際はいいよ、ちょっとガサツだけど、うん、前の料理のこと言ってる女の子は前よりちゃんとしてるの？それならいいけど、前よりちゃんとしてる人ばっかり。あ、アッコありがとう。 T シャツもらった君、うん、ね、おお、何ですかこれ、料理名は。これはなんか、うん、やっつけチャイナ、やっつけチャイナ、うん、うん、やっつけチャイナって、あ、やっつけチャイナのやつ。